ネマウィちゃんという VTuber がありまして、そのネマウィちゃんによる AR の技術の音声解説が楽しめるようになっています。ちょうどですね、こういったパネルが展示の数箇所があります。でここの QR コードをですね、携帯で画像で QR コードを読み込むかやっていただくと、このサイトのネマウィちゃんの動画が始まりまして、ネマウィちゃんによるこの音声での展示解説があります。2階の展示に4箇所、1階にも1箇所あります。全てこの音声を楽しんでいただくと、会館のオリジナルの特製壁紙がもらえるというものをやってますので、ぜひ定期演舞終了の2回の展示まだご覧になってない方がいらっしゃいましたら、音声でより分かりやすく解説が聞けるようになりましたので、ぜひ楽しんでみてください。さあ、それだともう間もなく3時ですので、これから餌会館定期演舞を始めていきたいと思います。餌定期演舞ですね、写真の撮影は OK です。ただ動画の撮影はご遠慮いただきますので、ご協力のほどよろしくお願いいたします。そしてですね、演舞終了後に、青年会との記念撮影も設けてますので、なかなかない機会だと思いますので、この機会ですね、ぜひ記念撮影の方も楽しんでいただければなと思います。ちょうど皆さんが向かって左の方にフォトスポットがあるんですが、そちらで一組ずつですね、建設やりますので、演舞終了後よろしくお願いいたします。そして定期演舞のですね、アンケートの方もありますので、ぜひアンケートのご協力もお願いいたします。アンケートの方にはですね、ポストカードをつけてますので、ぜひ、お持ち帰りください。そして何度か、ご来館いただいている方は、分かると思うんですが、初めてご来館された方もいらっしゃるかと思います。エイサー、ね、本来屋外でやりまして、でましてこのちょっと空間が相当響くものですから、室内で少人数といえ太鼓の音が思いのほか響きます。小さいお子様連れのですね、親御さん、保護者の方ですね、ちょっとその音にお子様がびっくりする場合がありますので、ちょっと注意をして、ね、お子さんもちょっと様子を見ていただければなと思います。よろしくお願いいたします。で、年内の餌会館定期演舞は今日が最後になります。今日は玉名市の竹富青年会の選手で、年内は最後となります。で次回が来年の1月21日日曜日、沖縄市南東部の青年会の予定となっています。では年内今日が最後ですね、定期演舞糸満市竹富青年会の紹介をしていきたいと思います。糸満市竹富青年会、竹富エイサーはですね、1986年竹富公民館の落成式を祝うために、当時の青年会会長が職場の同僚から指導を受けたのが始まりだそうです。で翌年からは旧暦の7月15日に演舞を行うようになりました。演舞の特徴としては、大きな兵士、統一された方にスピード感あふれる動きなどが特徴です。あと竹富地域はですね、他にも旗頭、綱引き、沖縄相撲大会など餌以外の芸能も非常に盛んな地域です。今日は糸満市から来ていただきました。それでは糸満市竹富青年会の皆さんです、どうぞ。